狩り、千下も止まろう。暖かい、静かな夕方の空を、百羽ばかりの狩りが、一列になって飛んでゆく。天も地も動かない、静かな景色の中を、不思議に、黙って、同じように、一つ一つ、 せっせと羽を動かして、黒い列を作って、静かに音も立てずに横切ってゆく。そばへ行ったら羽の音が騒がしいのだろう。息切れがして疲れているのもあるのだろう。だが、地上にはそれは聞こえない。彼らは、みんなが黙って、 心でいたわりあい、助け合って飛んでゆく。前の者のが後になり、後ろの者のが前になり、心が心を助けて、せっせせっせと、勇ましく飛んでゆく。その中には、親子もあろう。兄弟姉妹も、友人もあるに違いない。 この空気も柔らいで静かな風のない夕方の空を選んで一段になって飛んでゆく。暖かい一段の心よ。天も地も動かない静かさの中を何時ばかりが動いてゆく。黙って素敵な速さで見ているうちに 通り過ぎてしまう。